FX を始めた時の職業、今ずっと自営業で清掃業をやっております。でも前から FX の情報を聞いてましたが、資金がないためにできませんでした。でもある方がこれだったら毎日コツコツ稼げるよっていうソフトを紹介していただいたので、今コツコツやってます。私はこれに出会えて本当に少しずつですけど自分の収入につながっていくのですごくいいと思います。紹介して FX を皆さん結構失敗してる方が多いので FX どうですかっていうと皆さんはほとんど断ってきます。でも私がその結果を出したら皆さんにもっと紹介できると思いますのでしていただければいいと思います。FX の利点怖いところも全て勉強だと思います。自分自身の戦いだとも思ってます。でもお金のことは自分自身の管理ですので、自分のお金は自分で管理をしてやっていきたいと思ってます。ここで受講して勉強会をしたいと思ってますので、皆さんここで一緒に小銭しか私はまだやっていかないけど、小銭っていうのは本当に積み重なるとすごい利益になりますので、その主催者の方がいいソフトを教えてくれたのでここでやっていったらいいと思います。将来の夢、私の将来の夢は心の貧乏にはなりたくないんです。でもやはり生活していくためにはお金がいるのでコツコツで FX で出会えてやっていきたいと思いますので、もしよかったら皆さん一緒にやっていきませんか。